仙台市消防局は青葉区で昨日救急車の鍵の取り違いで出動できず現場の到着が14分遅れたと明らかにしました。搬送された80代の男性は死亡しました。仙台市消防局によりますと昨日午前7時半ごろ青葉区の80代の男性が自宅内で意識がない状態で見つかり近くに住む人が119番通報しました。宮城消防署が救急出動の要請を受け40代の隊員が別の救急車の鍵を持ち出したためエンジンがかからず故障と判断し別の救急隊に出動を依頼したということです。別の救急隊が出動したことで到着がおよそ14分遅れ搬送された男性は死亡が確認されました。搬送先の医師は救急車の遅れと死亡との因果関係はないとの見解を示しているということです。